よし、今日はここでタープを張る。よし、こんなもんか。河原で拾いました。ボロボロ。中は結構、でも怖いよこれ、使えない。よし。おっとい。
うまい。じゃあこれ作ります。よし。芯いらない。ニラ。今何？よいしょ。ニラを入れる。豚バラ。サバもやるね。このぐらいでいいや、大粒で。で、こぼさないように。よし。こいつでいくぜ。すげえニンニク。おお、いい具合にできてきてるね。これもできてるんじゃないか、これ。アクがすごい。ユニフレームの焚き火鍋めちゃくちゃいいな、これ。めちゃくちゃいいよ。買ってよかったな。おお。できてるな。できた。はい。うまいんで食べてください。あちゃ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 。はい。何鍋？大丈夫大丈夫。はい。何鍋ですか？
豚鍋。風で口が臭くなるって言って。いや、それは別にどうせもう誰に合うんだよ。どう？まだ食べてない？よし、いただきます。うん。意外とマイルド。うまい。このニンニクの粒を一気飲みする。なかなか凍ってる。寒い。